厳しい暑さが続いています。皆様いかがお過ごしでしょうか。今日も私たちと一緒にお昼ご飯の食卓を囲んで穏やかで平和なひとときを過ごしていただけたら嬉しいです。
ついた。メガネかけてないと見えないけど。あ、でもいつもさ着てるものとかあんま気がつかないじゃん。そう。いただきます。どうかな。寿司酢はもっと作った方がいい。でもまあいいんじゃないですか。お上品な味で。卵焼きを作ろうかなと思ったの最初。でもちょっとやめました。どうして？ちょっと暑いし、まあいいや。夏はね、やっぱりガラスのものがいいね。あ、これ結構美味しかったね。お上品ですね。次から次へと出てくるんだね。だからこれからうちのも出てきそう。で、油断するとほらこんなになっちゃって、硬くて食べられなくなっちゃって、種を取るしかなくなっちゃうから。はい。でも私いろんなところに入れちゃったから畑中を探し回らないといけない。だからね、一日の仕事はね、朝4時半から朝9時まででうちの中ちょっとしてご飯食べて、次の仕事はもう午後4時から。そうでないと外は仕事はできない。じゃあ2時から4時までは昼寝です。昼寝となんか好きな本読んだりできるでしょ。なんかすごくいいと思う。いいですか。夏休みバカンス。ごちそうさまでした。結構、いいね。これからちょっとね、お寿司ご飯にしようかなと思って。そうすると見てくれがいいよね。しその葉も少し入れるといいのかな。入れたんだけどね、もっといっぱい入れないと分かんないのかな。じゃあこういうのね。この四国のお菓子屋さんだし、それはゼリーだからちょっと冷やしておいてもいい。これはクッキーかわいいのちょっとどうぞ。じゃあ私この洋館屋さんに行ってないから今度行こうかな。なんかあんまりお菓子食べなくなっちゃった。そうだね。これアーモンドパウダーを使ってるんだね。ケーキも美味しいよ。美味しい。この子でですね。なかなかいいお肉じゃない。そう思います。
暑いね。なんかね、ぼわーんとしてるの。顔見るとわかります。はい。あ、そうですか。そういう顔してそういう顔して。何買ってきたの？いや、お菓子、お菓子？ちょっと責任払いのお菓子。ああ、ありがとう。今日も最後までご覧くださいましてどうもありがとうございました。また来週お会いしましょう。おやすみなさい。